横切りあるの。スライド丸横切り。これ大工さんがよう使うやつやな。今のはここ切り口がレーザーが出るけどピーってガイドが出るんですね。ガイドが素晴らしい。こういうのは出ない古いもん。まあこれで十分。85度に合わせてるから。切れる。これ角度切れるけどね、こう。ウィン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 動く。これ便利よな、相当。本当ですね。便利やな。俺はちょっと DIY が好きな人はあると。買ってもいい。ちょっとお高いけど。